メディアを再生するローンセサキューとドゥルーネンセ、サキュー国立公園ローンセサキューとドゥルーネンセ、サキュー国立公園とは、オランダ南端部の北ブラバント州の中央部に、同国によって設定されている国立公園である。ローンセサキューとドゥルーネンセサキュー国立公園の東高線入りの周辺地図。ちなみに、すぐ西には、 この国立公園が設立される50年前にできた遊園地のエフテリングの敷地が描画されている。ローンセ砂丘とドゥルーネンセ砂丘国立公園内の北西宮のリスタルバーグと呼ばれる場所の風景。この国立公園はティルブルフとアールウェイクとスヘルトーヘンボスとの間にあって約35平方キロメートルの面積を有する。なお、この国立公園が設立されたのは 2002年である。ちなみに、オランダは、低地が多いことで知られているが、この国立公園は、海岸から数十キロメートル離れた場所に存在しているのにもかかわらず、公園内で、最も標高の高い場所でも20メートル程度であり、標高10メートル以下の場所も存在している。なお、公園名に砂丘とつくものの、公園内は砂ばかりというわけではなく、 植物も見られる。ローンセサキューとドルーネンセサキュー国立公園のパノラマ写真。ナショナルパークでルーンスイエンドルーネンス随年。ありがとうございます。